ぱり膣を傷つけてしまうんじゃないかなと思うのと、めちゃくちゃ血だらけになります。もうなんか初めはお風呂で撮ったんですけど、皆さんこんにちは、現代のもののけ姫ことまこです。今日はですね、こちら月経カップについてお話ししていこうと思います。以前ですね、生理事情ということで、下半身麻痺の人とかであったり、まあ女性に対してのその生理用品のお話をした時に、私はいつもタンポン派でした。で、やっぱ月経カップって装着が難しい、感覚が下半身の感覚がないのでちょっと難しいかなと思って避けてたんですけど、同じ車椅子ユーザーの下半身麻痺の方から月経カップいいよ、使ってみてくださいって言われたので、ちょっと試しに買ってみました。いろいろ月経カップって種類がある中で、まあ私は日本製の、今回ソフィーさんが、ソフィーですね、まあ、女性の方だとおなじみだと思うんですけど、ソフィーさんから出している月経カップをしました。一応これは、8時間装着のものになります。いろんな海外メーカーさんとかある中で、やっぱり私は日本のものの方が、なんかそのサイズ感もわかんないですけど、こう女性の日本サイズに合ってんじゃないかななんて私の勝手な思いでやってたし、こういうミニ袋がついてきてこれに保管をしておくっていうのもあったので、すごく私はソフィーの方がいいのかなと思って、ソフィーさんのを買いました。まあ、装着のここのカップとか何時間分っていうのは別にあまり気にしてなかったんですけど、取るとき、膣に入れてから取るときに、ここのね、一番先っぽのこの、ここがいろんな形があるんですよ。ただの突起っぽいやつであったり、本当にちょんとしか出てないやつだったり、それでこの取るときは結構大変だっていうことが口コミでいろいろ書いてあったので、今回はこのリング式になってる方をね、なんかこう指がこう引っかかりやすいやつをチョイスしました。使ってみた結果、めちゃくちゃ良かったです。もう私は完全に月経カップ派になりましたね。もうタンポンに戻ることもないと思います。で、まあ、何が良かったかっていうのがまず一つあるんですけど、まあ、私はめちゃくちゃ量が多いっていうわけではない方だと思うんですけど、でもやっぱり1日目2日目は結構量が多いんですけど、8時間装着してても基本的に漏れがありませんでした。で、まあ、8時間で絶対取ってくださいねっていうふうには書いてあるんですが、そうはいかない時もいっぱいあるじゃないですか。まあ、それでも漏れることはありませんでした。で、あと生理の時特有の匂いってあるじゃないですか。まあ、タンポンもこう染み出してきたらそうだし、特にナプキンなんか一番その生理特有の匂い、特に夏で蒸れるなんてもう最悪なんですよね。車椅子の場合はずっと座ってるので、やっぱり蒸れなんて本当にめちゃくちゃある中で、その独特な匂いって私は嫌だなと思ったんです。でも、まあ、月経カップってそもそもその血液血が経血が外に出てないので、その生理独特の匂いっていうのをしないのがまた良かったです。感覚がない中でこういう風に折りたたんで、なんとなくの距離感でこう入れてるんですけど、それでも別に外れることもなかったので、感覚がある人はもっとつけやすいんじゃないかなと思います。ただやっぱり取り外す時っていうのが大変です。まあ、何が大変かっていうと、まあ、さっきも言ったように膣の中でキュッとこうね、密閉状態を作ってるので、結構引き出す時にちょっと力が必要なのと、あとこうちょっと潰しながら引っ張ったりとかっていうのがあるので、こう爪が長い方はやっぱり膣を傷つけてしまうんじゃないかなと思うのと、めちゃくちゃ血だらけになります。もうなんか初めはお風呂で撮ったんですけど、私はこうシャワーチェア椅子に座ってて、スポンって抜いた瞬間シャワーチェアの下がもうふわーってもう血だらけになって、本当になんかもう殺人事件があったんかっていうくらいの血だらけになるので、まあ、取る時もそうですし、入れる時も指が絶対血がつきます。なので、まあ、トイレで、装着したり洗ったりするっていう時は、その自分の手が届く範囲によく、トイレ内の中に手洗い場所があったりするお家もあるじゃないですか。まあ、そういうところの方が
ちょっと血だらけになっちゃうので大変かなと思います。またはゴム手袋、ゴム手袋をすればゴム手袋をして抜くときにこう一緒にこう包みながら抜いてあげれば別に汚れるっていうことはないので、まあ、ゴム手袋を装着してやるっていうのがおすすめですね。煮沸消毒しなきゃいけませんよっていうのがあったんですけど、それもなんかめんどくさいなって思ったら電子レンジでもいいっていうことだったので、まあ、まず普通に石鹸とかボディーソープとかその場に応じてまず洗って、でその後にアルコールで私は一応拭くんですね。アルコールで拭いてお湯をこうマグカップにこういっぱい張って電子レンジで600ワットで、まあ、5、6分くらい煮沸をするっていうのを毎日行ってます。まあ、なので、装着しないタイミングもやっぱり出てきます。まあ、寝るときは絶対必要だからつけて、朝一回外して洗ってまたつけ直すとかでもいいと思いますし、まあ、夜は夜で夜用ナプキンにして朝装着して日中出かけてるときはこの月経カップにするとかっていうやり方がいいんじゃないかなと思いました。だからそれ以外、まあ、タンポンだとやっぱりそのタンポンを挿入する時のそのプラスチックが膣を傷つけてしまうよっていうので、ね、タンポンあんまり推奨してない先生もいらっしゃる中で、これはシリコンなのでこれ自体で傷つけるってことはないと思います。たださっきも言ったように爪が長い方はやっぱりゴム手袋をしてやった方がいいんじゃないかなと思います。ただその装着してる違和感っていうのは私自身下半身麻痺なのでわからないんですけど、座りながらでもいろいろこうもぞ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 動いたりするし、車椅子からどこかにこう乗り移ったりするっていう時とかもほとんどこうずれることがないのでおすすめです。いい値段はしますけど、でもずっとタンポン使ってたりずっとナプキン使ってるよりは経済的にはすごくこっちの方がお得なんじゃないかなと思いました。タンポン使ってる人分かると思うんですけど、糸がピローンって出るじゃないですか、股からピローンって。で前例えば海水浴場とか、まあ、プールとか生理になってしまったけどタンポン入れれば別に行けるよっていうので行ってた方もいらっしゃると思うんですが、ピローンがさ変な感じで水着から出てしまう時ってあるんだよね。だからタンポンをつけてる人いるんだなとかっていうのを私は見かけた時があるので、やっぱその分このピローンもないしつけてるのもこうバレないっていうのがこの月経カップの良さかなと思いました。はい、ということで今回は月経カップ使ってみたよ、なんかついた月経カップ使ってみたよ、とっても良かったよっていうお話でございました。はい、この動画が役に立ったなと思っていただけたのであれば、ぜひいいねボタンと、あとはチャンネル登録をよろしくお願いします。では、本日も最後までご視聴ありがとうございました。